よく寝た。おにぎりさん、そろそろご飯食べようか。おにぎりみーち、寝るの。よかったね。ちゃんさん、暖かくてよかったね。爪出さないでくれてありがとう。ちゃんさん、あったかいの抱えてるのいいね。これツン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 。ごめんね、ごめんね、ごめんね、チャビさん、ごめんね、ごめんなさいね。まあ、あったかいですか。あったかいの。あったかい。よかったね。ツンツンのツンツン。あー、ごめん。ごめんね。スリスリしてるのみーち、ご機嫌だね。ご機嫌さんですか。これね。